下山がボールを持っています。スリーポイントが得意な選手。さあ内田がスリーを放たず下山に預けました。リバウンドは青森。下山、内田、さあ久武、デイビスがじりじりと中でポジションを取っています。外から内田、さあコーナーの位置、福田に渡った。福田のスリーが来ました。デイビスねじ込んできます。さあ久武がリバウンドを取りました。ゴール下2人とも200センチを超えるビッグマン長崎。さあ長崎出身の高平、ボンズへ、外のウィタカへ。ウィタカのスリーはデイビスのブロックです。 B1 のブロック王の空いたから外にボールを送って外からのスリーポイント。外の池田、さあこの中に切り込んでいって内田のシュート、2ポイント決まりました。 リバウンドはやはりこのデイビスがボールを持ちます。モンゴメリーへ。前節も10得点以上記録している選手、2ポイントを挙げました。この速い展開の攻撃にも青森のディフェンスしっかりと食らいつきます。さあ速攻になります。イージーバスケット、取ったのは青森です。今回その選手たちが見事に活躍をしています。対する青森もやはりパスが回って池田、ディフェンスは久武。長崎の選手の方がこのゴール下多かったんですが、そして速攻へとつなげていく青森。久武のこのフィジカル、池田のフェアウェイ決まりました。点を取ってきます。30対29、点差は1点。スリーポイントはリバウンド久武、強烈なダンク。相手に戻って中のデイビス、2人に囲まれながらシュートを放っていきました。ギブスのファールです。このシーン、ギブスとの接触がありながら空いたスリーポイント決まりました。これが先ほど空いたのスリーポイント。チームに貢献する選手、守備でも積極的に手を伸ばします。さあビタカがゴール下守ったところ、デイビスへのパスでした。モンゴメリーへ。モンゴメリー、そのマークをものともせずリバウンドを奪って外の相田へ。相田がスリーポイント決めました。このスリーが決まりだすと怖いのが長崎の攻撃、中からでも外からでもいけますが、常田もスリーで返してきました。アジア特別枠の選手、そのヘディングがマークについているデイビスへ。しかし体ではデイビスか。スリーポイント、佐竹は長崎もディフェンスしっかり対応します。さあ内田が切り込んで決めました。24点となります。さらに点差が開いています。長崎がリード。さあデイビスがスピードに乗ったダンク。さあ内田からその中のデイビス、1人かわしてまたデイビス。さあこの激しいディフェンス長崎、しかし内田がこの難しい体勢から決めてきました。さあデイビス、常田へ。常田がドライブで切り込んで最後は久武。常田の素晴らしいドライブからシュート、リングに弾かれたところボールを持ったのは青森はデイビスにこのマークです。リバウンドは久武、こぼしたところ、さあ池田、青森の攻撃。長崎の運動量が落ちません。体勢を崩しながらのツーショット、外スリーは来ませんが、
久武がゴールした。2ポイントが認められます。90対68。さあモンゴメリーが体を寄せながら2点を沈めました。ヘディングへ、先ほど4点プレーもありましたが、リバウンドは久武、池田。さあ池田がスピードに乗って自らレイアップ。さあ池田がボールを持って自分でフェイントを入れて打って、そして最後は山本から一度立て直して狩俣。ここはモンゴメリーがカット。さあモンゴメリーがその体格差を生かしてエアボールになりました。ボンズ速い攻撃。さあヘディングへ、ターンオーバーになる。さあイージーバスケット。5シュートを決めた池田のこのレイアップ。青森もビタカ走り込んでいた。さあ久武がボールを奪ってイージーバスケット。ビタカへカットしたのは寺島。今日初得点。ボールを持ったのはアレックス。そのアレックスが自らファールをもらいながら2ポイント決めていきました。バスケットカウントです。このシーンホールモネアレックスから自ら